皆さんこんにちは。看護師の皆さん、過重な労働がもたらすストレスや健康リスクに悩んでいませんか？労働基準法がどのようにあなたを守るかを知って、より良い労働環境と健康を手に入れましょう。この動画を最後までご覧いただければ、看護師としての権利と健康を守るための重要な情報が得られます。もしよければ、最後までご覧ください。時間外労働のルールと実際。今回は、看護師の時間外労働に関して、労働基準法がどのように関わっているのか、そして、看護師が日々直面している労働時間の法的制限について解説します。さらに、時間外労働に関するよくある誤解と、実際の事例についても触れていきましょう。労働基準法に基づく時間外労働の定義。まず、労働基準法に基づく時間外労働の定義についてです。一般的に、労働基準法では、1週間の法定労働時間を40時間と定めています。これを超える労働は、すべて時間外労働とみなされます。看護師の仕事では、緊急の患者対応や急な業務の増加など、予測できない要因によって、時間外労働が発生しやすい職業です。しかし、この時間外労働も法律によって、厳しく規制されており、看護師も例外ではありません。看護師の残業時間の法的制限。次に、看護師の残業時間の法的制限についてです。労働基準法では、時間外労働に対して、一定の割増賃金が支払われることが義務付けられています。また、時間外労働には上限が設けられており、1ヶ月あたり45時間を超えることは原則として禁止されています。しかし、現実には、看護師の間で長時間労働が常態化している場合も少なくありません。これは、看護師不足や職場の体制など、多くの要因によるものですが、労働法の観点からは問題視されるべきです。時間外労働に関するよくある誤解と事例。最後に、時間外労働に関するよくある誤解と事例を挙げてみましょう。一つの誤解としては、緊急事態ならば、いくらでも長時間労働しても良いという考え方があります。実際には、緊急事態であっても、労働時間の規制は適用されます。具体的な事例として、ある病院では、看護師が月に60時間以上の時間外労働をしていたにもかかわらず、これを正当化する傾向がありました。しかし、労働基準監督署の指導により、労働時間の管理と適切な休息の確保が求められました。以上のように、看護師の時間外労働には法的な制限があり、その守り方や誤解について正しく理解することが非常に重要です。長時間労働の健康リスク。では、まず長時間労働が看護師の健康にどのような影響を及ぼすかを見ていきましょう。長時間労働は単に疲れるだけでなく、深刻な健康問題を引き起こす可能性があります。例えば、過労によるストレスは、心臓病や高血圧のリスクを高めることが知られています。また、睡眠不足は免疫系の機能低下を招き、感染症にかかりやすくなることもあります。さらに、長時間の仕事は精神的な疲労を引き起こし、うつ病や不安障害などの精神健康問題を引き起こすことがあります。労働基準法による健康保護措置。次に、労働基準法がどのように看護師の健康を保護するかについて説明します。労働基準法は、労働者の健康と安全を確保するための法律です。この法律には、労働時間、休憩、休日などに関する規定が含まれており、これらは看護師の健康を保護するために非常に重要です。例えば、1週間の法定労働時間は40時間とされており、これを超える労働は残業とみなされます。また、夜勤や残業を含む長時間労働に対しては、適切な休憩時間を確保することが義務付けられています。これらの規定は、看護師が過労になることを防ぎ、健康を維持するための基盤となります。看護師として健康を保つための実践的アドバイス。最後に、看護師として、日々の健康を保つための具体的なアドバイスをいくつかご紹介します。まず、自分の労働時間と休憩時間を正確に把握し、適切な休息をとることが重要です。また、健康的な食生活を心がけ、適度な運動を習慣にすることも大切です。職場でのストレスを軽減するためには、同僚とのコミュニケーションを活発にし、必要であれば、
専門家のカウンセリングを受けることも検討しましょう。さらに、労働基準法に関する知識を深め、自分の権利を理解することも、長期的な健康管理には不可欠です。これらのアドバイスを実践することで、看護師としての職務を全うしながらも、自身の健康を守ることができます。実際の職場での対応策、労働時間の管理と記録の重要性。まずは、労働時間の管理と記録の重要性についてお話しします。多くの看護師が長時間労働に悩まされていますが、実は、労働時間の適切な管理と記録が、その問題を解決する鍵となります。では、なぜ労働時間の管理と記録がこれほど重要なのでしょうか。理由は2つあります。1つ目は、適切な労働時間管理により、法律に則った適正な労働条件を確保するためです。2つ目は、不正確または不十分な記録が、労働基準法違反につながるリスクを高めるためです。具体例を挙げてみましょう。ある病院では、看護師たちが自分の労働時間を正確に記録することによって、過剰な残業が明らかになりました。その結果、病院側は労働時間を見直し、看護師たちの労働環境が改善されたのです。適切な労働条件交渉の方法。次に、適切な労働条件交渉の方法についてです。看護師として自分自身の労働条件を改善するためには、交渉技術が必要です。交渉時には、具体的なデータや事実に基づいて話をすることが重要です。では、どのように交渉すればよいのでしょうか。まず、自分の労働時間や勤務条件に関する正確な情報を収集し、それをもとに合理的な要求を準備します。その上で、職場の管理職や人事担当者との適切なコミュニケーションを図ることが求められます。具体的な例として、ある看護師が自分の長時間労働を問題視し、管理者に対して労働時間短縮を要求した事例があります。この看護師は自分の労働時間の記録をもとに、健康リスクと労働効率の観点から交渉を行いました。結果として、その要求は受け入れられ、勤務体系が見直されたのです。労働基準法違反に対する対処法。最後に、労働基準法違反に対する対処法についてお話ししましょう。もし、あなたが労働基準法違反の状況に直面した場合、どのように対処すればよいのでしょうか。第一に、問題の事実を明確にし、具体的な証拠を集めることが重要です。例えば、過剰な残業や不適切な休暇取得の証拠を文書化することです。次に、職場の人事部門や労働組合に相談することをお勧めします。また、必要であれば、労働基準監督署に相談や、申告をすることも有効な手段です。具体的な事例として、ある看護師が労働基準法に違反する残業を強いられたケースがあります。この看護師は自身の残業時間の記録を詳細に取り、それをもとに労働基準監督署に相談しました。その結果、職場の労働環境が改善されることとなったのです。まとめ、本日は看護師の時間外労働に関する労働基準法のルールと健康管理に焦点を当てました。時間外労働の法的定義、看護師が直面する長時間労働の健康リスク、そしてそのリスクを管理する方法について解説しました。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。次回も有益な情報をお届けするため、ぜひチャンネル登録をお願いします。